おはようございます、釣り子 TV です。ジャッカルっていうことで、この手の形はね、もう売ってるの見かけたらついつい買っちゃうね。平たいボディの、その名もですね、ハニーナゲット、ね、3.8 っていうことで、こういったワームがね、ついに発売開始されたっていうことで、早速ね、一袋買ってきてみました。こんな感じの、パッケージで、まあ、ジャッカルなんですけど、これどっかで見たことあるなみたいな形ですけど、まあそこはね、開けてみていきたいと思いますが、まあ、このここだけ見たら、あれジャッカル、あれブルフラット始めたのかななんてね、思っちゃうんですけど、よく見るとね、ここのね、後ろのところがね、こうちょっと違った感じで、またいろんなギミックが入ってそうっていうことでね、じゃあ早速開けていきたいと思います。はーい、あ、これ一回覗かないといけないね。はい、よいしょ、開封。匂い、まずね、味と匂いがついてそうですね。匂いはね、ちょっとどうなんだろう、エビっぽい感じの香りかなっていうことですけど、手にね、こうずしっとくるね、重量感があって、で、まあ大好きな形ですね、これ。まずね、すごいね、いい感じのボリューム感じゃないかな。で、ここにね、手がついているのと、ね、ここピロピロってね、あと後ろの方がね、こういうちょっとキックテールというかね、こういう感じのパーツが、配置されていて、で、目を引くのがですね、ここがこういうスリットというかね、独特なこうくぼみがあるんですね。はい、だからまあ決してギル系にこだわったっていうことではないみたいですね。まあ一見するとクロウのようでもあるし、まあこう泳いでる姿とか、ここがこうブーって動き続けることによっては、まあ例えばベイトフィッシュ風にもね、見えるかもしれないし、まあこの平たい面だけ見ると、まあ流行りのギル系ワームかなみたいな要素もあるし、まあなんだろう、ジャッカルらしいこういいところ全部詰め込んできたぜっていうね、そんな感じのワームなんじゃないかな。触ったね、このもちもち感なんかは、まさにね、この感じいいっすねみたいなね、そういう感じの触り心地で、で、まあフックが刺しやすいように、ここにちょっとしたスリットがあるのと、フッキングを良くさせるためのここのくぼみ、こういう感じでね、いろいろギミックが搭載されていてっていうことで、まあさっきからね、言ってるんですけども、まあこの形の元祖で言うと、スタッカーワイドシリーズとかがあると思うんですけども、今回このハニーナゲットはね、だいぶブルフラットに、似たような感じのデザインじゃないのかなと思ってね、ちょっと手持ちのブルフラット持ってきてみましたね。実際にどういうサイズ感の違いなのかなってちょっと見てみたいなと思ってね。はい、これがね、ブルフラットの 3.8 で、こっちがね、ハニーナゲットの 3.8 っていうことで、並べてみると結構違いますね。ブルフラットの方がこうちょっと後ろの方にかけて膨らみがあるのに比べて、ハニーナゲットは気持ち前の方に膨らみがね、あるのかなっていうところと、まあもちろんこのテールのデザインはもう全く違いますね。で、厚みなんですけども、どうですかね、厚み、ここのね、デザインも、まあブルフラットって独特な、ちょっと前がぽっこりしていて、そして真ん中がまっすぐになって、またちょっと後ろにボリューム感があるっていう独特なね、塩梅なんですけども、ハニーナゲットの方はこう円形というかね、こう真ん中に向けてぽっこりお腹が膨らんでるっていうね、こういう感じになりますので、よくよくちょっとね、まあ並べてみると、まあ質感からね、全然、雰囲気の違う感じなんだな。で、事前にジャッカルの動画でハニーナゲットどういう感じのコンセプトだよっていうのを見てきたんですけども、フリーリグに特化したワームっていうことみたいですね。こう、重りが先にストーンと落ちて、それの後ろにこう、追従してね、
ふわーふわーふわーって落ちていく、そういう使い方、そういう食わせに特化したね、作り込みになってるよっていうことで、そのためになんていうんですかね、一瞬こうフリーズするというか、基本的にはこの後ろがプリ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 動き続けてるんですけども、ある一定のテンションになった時にスッってねなるように、このスリットが設けられていたり、この独特な手がなんかある一定より弱く、なんだろう、引きの抵抗が弱くなるとスッて止まったりして、そこになんだろう、食わせの間みたいなのが発生するっていう、そういうね独特な、デザインということみたいなので、まあ実際にねやっぱり水中で、まあ水槽もあるんで、フリーリグですとか、あとはライトテキサスとか、はたまた大好きなねジグのトレーラーとか、そんな感じのにねリグってみて、実際にどういう感じの動きなのかなっていうのね、見ていきたいななんていうのを思ってるんですけど、あとね重さの方もね測っておきたいと思います。ですね、ハニーナゲットですね、はい、ジャッカルのね機体の、まあ、こういう形ワームね、ハニーナゲット何グラムでしょうか。 14.8 グラムっていうことなんで、まあ、この形なんで、まあ、ノーシンカーでもバヒョンって飛んでいきそうだし、自分の好きな使い方だとライトテキサスリグで結構ラフに投げてラフに誘うみたいな使い方とか、あと一番推奨なのはフリーリグでね、投げてとか、あとはヘビキャノの具なんかにも良さそうですよね。そういう一瞬の間が出るような独特な動きっていうことなんで、バンってこうヘビキャノを先行させて、後ろでふわふわふわすっ、ふわふわふわすっね、そんな感じの、誘い込みなんかにもすごいね面白い感じで、追従してくれるんじゃないかなっていうことで、まだね出たばっかりのようで、まあ釣り具屋さんにはね結構色も選べて並んでいたので、まあこういうちょっとエビ味噌みたいなカラー、あ違いますね、これザリガニっていうねカラーですね、で選んでみました。で説明が簡単に書いてあるんですけども、やっぱりフリーリグに最適、時には甲殻類、時にはベイトフィッシュを演出、シンカー着底後からの、自発グラインドアクションがビッグバスを魅了っていうことで、推奨フックがオフセットの30番から40番ですよなんていうのが書いてありますね。だからそう、ジャッカルの動画でもですね、決してまあギル系ってわけじゃないんだよ、かといって甲殻類ってこだわってるわけでもないし、まあ時にはベイトフィッシュにも見えるしっていうね、やっぱりそういった説明が書いてあるんで、一見するとジャッカルの新しいギル系ルアーなのかななんてね思うんですけども、そう思ってほしくないっていうことで、まあクロウとかギルとかそういうのを名前につけなくて、まあ、みんなが大好きナゲットね、美味しそうなハニーナゲットね、そういう名前になっているっていうことみたいなんで、店頭で見かけたらね、こういうやっぱりね出たばっかりのね本当微妙な差ですけどね、うん、ちょっと動きが違うとねすごいバスの食いが良かったりっていうことあったりしますんでね、ぜひね、投げてみてはね。で自分の出しどころとしては、まあ言っても、まあ、ギルが生息している、結構ねギルが捕食されるような釣り場で、ブルーギルだと思ってね投げる機会が多くなってくると思います。暴走のリザーバーで、そうですね、シンカー固定しないでフリーの状態で、まあね、フリーリグ推奨だよって書いてあるんで、まあ、ちょっとここら辺からフリーリグもねトライしてみたいななんていう風に思うんですけども、でふわーってグラインドアクションで、あ気がついたら糸が走ってた、がっつり合わせるね、そんな使い方で使ってみたいな、ね、時期的にはちょうどギルの浮き出す今ぐらいから11月の頭ぐらいまでね、まあダムによってはね本当ディープまで狙ったりすると1月2月にねそういうのが効くパターンっていう場合もあったりするんで、まあそういった意味では、まあ、年がら年中ね、チャンスがあれば投げていこうとは思うんですけども、まずはね今一番絶好のシーズンに発売開始されたので、ここいらのシーズンを狙ってね、いろいろ投げ込んでいきたいななんていうふうに思います。皆さんだったら、どういう感じで攻めていきますか、というわけでね、見てきましたけども、このあとねまた水中での動きなんかも撮影してね、アップしていこうと思いますので、本日はね長くなってきたんで、まあ、開封してまあちょっと似てるかななんて思ったこのねブルーフラットとね、比べてみたりとかね、そんな感じでやってみました。はい、
というわけで、本日の釣り講 TV はこちら、ジャッカルからね、新しく出た美味しそうなワーム、ハニーナゲット 3.8 インチ、これを開封してみてって、こういった動画でした。はい、釣り講 TV でした。